はい、今回はこの FM3 のポータフレックスの 1×15 の音で録音してみました。でとてもシンプルで、もうアンプの音とキャビで、ここにラインの音を混ざって、それをミックスして送ったシンプルな設定ですね。そしてアンプ自身がもう EQ も完全にフラットな状態です。そしてですね、このドライブをこの FM3 の元のプリセットからちょっといじって、本当はもうちょっと上がってた、ちょっと歪みが入ってる感じのがデフォルトで入ってます。そのドライブ部分をちょっと下げて、まあ、クリーンなサウンドに近づけて、ですね、この音色にしてます。で、そのドライブがかかったサウンドも別で撮ってあるので、まあ、曲に応じて使い分けたりとかしてますね。で、これを今回は F ベースのフロントのみのピックアップにして弾いてみました。ぜひ聴いてみてください。